3枚のカードが出るじゃないですか。1枚、3枚ですよね。どういう3枚か分かりました？見合わせです。これです。で、1個だけ仲間外れのものがあります。何ですかね？赤。ハートの13。はい、ハートの13を引いてください。ですか？はい。いやいや、もう素直に引いてください。で、まだ見ずにそのまま。で、これ2枚残ったということは、これなんでしょうか？ハートの13。間違いないですか？はい。ちょっとこれ振ってください。何ですか？ハートの13。え